さあ今2月13日の22時51分、誕生日1時間前です。プロタンさーん、ありがとうございます。プロタンさんお呼びしていただいて、はい、プロタンさん待ってください。動画見ましたよ、はい、さよなら。引っ越すんですか？引っ越す、何してんすか？プロタンさん、いやいやいや、これから仲良くなるんじゃないんですか？俺がうるさかったわけではないですよ。いや全然、それだったら全然何も聞こえなかった。それだったら全然良かった。それは何も聞こえなかったです。さよならまた会う日まで。はい、ありがとうございます。2月13日23時10分です。なんかめっちゃ地震が来て超照明が揺れてます。めっちゃ揺れてます。てかもう今もずっと揺れてる。え、すごい。あなたも揺れてるの？だいぶ収まってきましたけど、ものすごい揺れてますね。え、まだ揺れてる？俺の誕生日は？はい、残り5分となりました。誕生日直前に大きな地震が来て、なんかすごい大混乱したし、どういうテンションで誕生日を迎えればいいのか分かんないんですけども、ひとまず撮ります。え、これでまずむずい。はい、というわけで、はじめしゃちょー27歳あと5分で終わります。いやー、もう28っすよ。もうマジで若くないです、28。ということで、今回の企画は YouTuber で誰が一番最初に祝ってくれるのかランキング、やっていこうと思います。はい、というわけで、私はじめしゃちょー、人望が薄いで有名です。仲のいい YouTuber さんとか結構少なくてですね、実は寂しい男なんです。というわけで、ちょっとリアルな友達は抜いて、 YouTuber で誰が一番先に僕を祝ってくれるか、ちょっと検証してみたいと思います。という話をしてると、もうあと1分ですね。いや、もうね、本当はみんなでワイワイ僕の誕生日祝ってほしかったんですけども、まあこういうご時世でね、なかなか人も集まれずに、僕仕事で今東京来てて、今日も夜までちょっとお仕事して、明日も朝からまた仕事があるんで、っていう話をしてると、もう0時になりました。誕生日おめでとうございます。まずは後輩のマサヤですね。まずは後輩のマサヤから来ました。はじめさん、28歳の誕生日おめでとうございます。そろそろヤバめの動画撮りましょう。何言ってんだこいつ。え、2分が経過しました。やばいですね、今のところ誰にも来ないです。あれ、仲はいいんですけど、ちょっと YouTuber というわけではないですね。これやばいぞ、俺やばいぞ、これこのままだと誰にも言われるんだ。ちょっと待って待って待って、やばいやばいやばい、ちょっと待って待って待って、やばいやばいやばい。ゼロか、ゼロなのか、これゼロあるぞ。別に俺はいいんだけど、動画的にマジでやばいぞこれ。ツイッターで誰か祝ってくれてないかな。いやー、それでもですよ、2人がもう日付が変わった瞬間に送ってくれる時点で、俺はね、リア充、大事な友達っていうのは、ね、もう2人ぐらいいればもう十分なんですよ。8は欲しい。あ、ミシナさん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 、オーシャン東京の最強の美容師さんなんですけども、YouTuber でもありまして一番早かったです。ミシナさんおめでとうございます。1番です。うわー、嬉しい。お、1位それ嬉しいですね。待ってます。コール。僕の誕生日の直前に大きな地震があったんで、なかなかね、こう祝う気分になれないところもあると思うんで、やばいやばい、もう誰も来ない。ちょっとウームに確認しよう。13分経ちました。今のところミシナさんだけでございます。はい、いや、そうなんすけど、ちょっと誰も来なすぎて。なるほどですね、難しいな。そうですね、いや、そうなんですよ、僕もすっげえ迷ってるんすよね。やばいな、企画破綻でなんか終わりそうです。もういや、難しいな、最悪のタイミングですね。もう分かります、ちょっと考えて動いてみます。はい、多分その方向はやめときます。はい、多分その停電された方が一定数いらっしゃりそうなのであれば、多分ちょっと嫌な思いされそうなんで、うん、はい、了解です、ありがとうございます。はい、すいません、夜中にありがとうございます。はい、失礼します。いやー、むず。ちょっと誕生日直前の地震がですね、8万件ぐらいすごい停電が起きてるみたいで、そんな中お祝いしてくれる YouTuber なかなかいないと思うんですよ。待って、どう立ち回ったらいいんだろうな。何をすれば一番幸せなんだ、みんなが。難しすぎるし、 YouTuber 全然祝ってくれんし、トミーから誕生日おめでとうございますって来ましたね。0時16分、ありがとう。すいません、本当に難しい
誕生日になってしまった。なんかこんなツイッターでお祝いしてくれる YouTuber さんこう募集しようとか思ったんですけども、停電されてる場所に住んでる YouTuber さんもいらっしゃるかもしれないし、俺の知ってる中で仲いい人で、そんな状況でやっぱりお祝いしてくれっていうのもさすがにおかしいな話なんで、この企画やめますわ。やばいな、ちょっと28歳いきなりすっげー選択迫られてる。今はこの企画やるべきじゃないと思う。みんながみんなそういう状況じゃないんですけども、一部の人が地震で苦しい状況にある中で祝ってくれっていうのもおかしいな。やめときましょう。やばい、28歳いきなりインフルエンサー力問われてるよ。どう発信したら人が傷つかずに嫌な思いするずにするのか。 1.6 皆さん無事ですか？地震ありがとうございます。お誕生日おめでとうございます。ありがとうございます。なんか地域によってはね、停電が起きてるみたいで余震が続いてる。大丈夫ですか？北海道は無事でした。おー、よかったよかった。お誕生日おめでとうございます。おやすみみんな。ただどうやってライブやめるかわかんないんだよね。というわけでちょっと大きな事件があったということで、ちょっと企画をやめてライブ配信にしました。いやー、もうこれが今の俺のできることかなと思いましたね。むずいわ、もう本当に難しかったな。ただね、間違いなくね、こういう大きな事件があった後は、まあ誕生日であったとしても何かしら人のためになることをすべきかなと思ってライブ配信させていただきました。たくさんお祝いのコメントもいただいたんですけども、本当に地震って突然来るから、もうどんな時でも突然来るんで、まあ本当おさらけたり遊んだり、まあ、バカみたいなことしたり、多少やんちゃなことをもう全然俺今後していきますよ。もちろんします、しますけど、なんかこのタイミングで地震が来て自分をよく見せるために動画を作ってるわけじゃないんですよ。本当に自分がしたいために動画撮ってるところがあると思うんですけど、まあ本当にでもインフルエンサーとしてやるべきこととかやってはいけないことはあると思うんで、まあちょっとね、28歳、人としてもっと成長できるような28歳にしようと思います。いや、もう難しかった。俺もっとなんかこうドワーンみたいな誕生日の動画したかったのに、それはすべきじゃないなという判断で、28歳の誕生日でございます。寝て明日の仕事も頑張ります。ただ本当、地震あった後はいつでも逃げれる準備だけはしっかりしてください。はい、28歳の初め社長もよろしくお願いします。うわ、なんとも言えない動画になっちゃった。くそー。